イジたちの検査、ようやく全工程終了。グリム氏に施されている魔術については引き続き調査をするつもりだけど、魔力保有量からして何か問題が起きても大事にはなりっこない。ま、経過観察で OK でしょう。それにしてもナイトレイブンカレッジの生徒を収容調査するようスティークスに依頼してきたのって誰？黎明の国政府を介して匿名での通報。逆探知対策バッチリなところが怪しさ満載。怪しさ満載といえば、この短期間で5人が連続してオーバーブロッドしたこと自体そもそも異常ではあるんだけど、ナイトレイブンカレッジで過去100年のうちオーバーブロッドした生徒は10人にも満たない。それが半年足らずで5人。今の在校生が特別問題児揃いってことで片付けられるレベルを超えてる。でもテストの結果を見るに、被検体自身に何か特異性があるわけじゃないんだよな。封印されていたファントムや強力な呪いを解き放ってしまった影響でオーバーブロッドした事例もないわけじゃないけど、でも賢者の島はここと違って良くないものが大量に封じられてる場所や遺跡があるって情報もないし、まさか誰かが人為的にオーバーブロッドを誘発させている。いくらなんでも現実的じゃないか。世間一般的にオーバーブロッドの原因は魔法の使いすぎによるブロッドの許容量超過、並びに術者の負の感情の高まりによるものと言われているけど、そんな単純じゃない。オーバーブロッドには無数の因果、原因と結果の連鎖がある。全ては過去から連なる因果の積み重ね。そして感情を暴走させるトリガーとなるのは、一番存在の証明が難しく数値化が不可能とされる心。心だけは制御しようと思っても制御できない。つうか、人為的にオーバーブロッドを制御できるなら、スティークスはとっくに解散してますよね。なんで人間には心なんて厄介なものが標準装備されてるんだろう。動作が不安定、しかも制御不能のシステムなんて完全にバグだし初期不良じゃ。デバッキング本当にしたんか。嫌になりますわ。マッスル紅石からのメッセ。今日は真実層の高難易度クエ行こうって約束してたんだった。忘れてた。実家のパソコンに最新拡張パッケージインストールしてないし、今日一緒にクエ行くのはちょっと無理だな。ネクラ侍よ、今日の夜に予定していた新ダンジョン攻略についてだが。オツです、マッスル紅石。すみませぬ、拙者リアルで野暮用ができてしまいまして。約束してたクエ、今夜は一緒に行けそうにないでござる。ネタバレ踏む前に最速クリアしようって約束したのに。面目ない。拙者のことは気にせず先に楽しんできてくだされ。謝ることはない。実はそれがしも本日は都合が悪くなり、断りの連絡を入れるためにメッセージを送ったのだ。そうなんだ。じゃあまた日を改めて共に参りましょうぞ。楽しみにしていた拡張パッケージだ。やはり新マップはこのゲームを始めて以来の戦友であるお主と共に攻略したい。待って、さらっとそのセリフ出てくるのかっこよすぎか。マッスルくれないし、一緒にゲームやり始めてもう2年は経つけど、踏み込みすぎない距離感といい、ぼっちオタクがグッとくる言葉をかけてくれる優しさといい、ありがてえっていう感情しかわかんのですわ。共に冒険に行くようになり、共に攻略したダンジョンやレイドは星の数、共に舐めた床は数知れず、和気あいあいの仲良しギルドの空気に馴染めず、常にソロプレイだった拙者に声をかけてくれたマッスル紅石にはほんと感謝しかないっすわ。どうぞこれからもよろしくお頼み申す。突然どうした。礼を言うならそれがしの方だろう。ゲーム初心者だったそれがしが今や数々のオンラインゲームを楽しめているのはお主の導きがあってのこと。ジジイにいろいろと教えてくれて感謝している。癖が強すぎる問題児たちにリアルで長時間囲まれていたせいかめちゃくちゃしみる。友達っていうのはさ、こういうのだよ、こういうの。とか言って
リアルでは一度も会ったことないんですけどね。しかし、マッスルくれないし、たまに自分をジジイって言うけど、リアルでは何歳なんだろう。いつも落ち着いてるし、多分年上だろうけど、オタクって若くてもジジイを自称することあるしな。ま、音源仲間のリアル年齢なんていくつだっていいけどね。来週はだいたい予定空いてると思うんで、いつでも声かけてくだされ。わかった。では、また予定が見えたら、チャットを送らせてもらう。よっ、オチです。通常を明かさなくても、どれだけ距離が離れてても、気の合う人と一緒にゲームができる。オンラインゲームのある時代に生まれたことに感謝せねば。来週が楽しみでござるな。ふう、ネクラ侍には悪いことをしたが、今は遊んでいるわけにもいかんからな。突然領長がいなくなり、他領はどこも混乱が収まっておらぬ。ステュークス襲来によって我が領内で被害を受けたのは継承のシルバーとセベクのみだが、ラニーたちが言っておったように、嘆きの島の番人がいつ何を仕掛けてくるかわからん。警戒しておくに越したことはなかろう。親父殿、いますか？おう、どうした？入れ。失礼します。実はマレウス様が。リニア様、マレウス様のお姿が見えないのです。うるさいセブク、大声を出すな。シルバーの言う通りじゃ。わしの耳はまだそこまで遠くなっとらんわ。失礼しました。昨日の騒動を受け、マレウス様に何かあってはいけないと思い、領内の見回りを強化していたのですが、先ほどマレウス様のお部屋に伺ったところ、お姿がなく。どうやらセベクは10分おきにマレウス様の部屋を見回っていたようで、逆にご負担を与えるからほどほどにしろと止めたのですが。なんだとシルバー、もし再び敵襲があり、マレウス様が狙われたらどうするつもりだ。落ち着けセベク。昨日も説明したが、嘆きの島の番人は我らの敵ではない。奴らは誰の敵でもない代わりに誰の味方でもないんじゃ。生きとし生けるもの全てに平等であり、無慈悲な奴らとも言える。セベク、親父殿もこう言っている。不必要に気を張りすぎると本当に必要な時に動けなくなるぞ。そんなことはお前に言われずとも分かっている。だが僕はマレウス様の護衛を任された者の責任として。そう心配せずとも、あやつなら気まぐれに夜の散歩に出ただけじゃろ。行き先には心当たりがある。様子を見てくるゆえ、お前たちは先に休むがよい。はい。やはりここにおったか、マレウス。リリアか、どうした？お主が部屋からいなくなったとセベクが騒いでおってな、探しに来たのだ。ああ、なぜか昨日から10分おきに僕の部屋の前へ現れるものだから気になってしまって。はっはっは。あやつは声もでかいが気配も騒がしいからな。少し一人になりたくてここへ来た。ここは入学して以来お主のお気に入りの秘密基地じゃったからな。そうだな、人の子が現れてからはそうもいかなくなったが、あいつがここに住み着き、最初は残念に思った。僕は廃墟が好きだ。崩れた壁に這うつた、割れた窓から忍び込む風、人々に忘れ去られた場所の孤独で静かな空気は僕を落ち着かせてくれる。歴史に置き去りにされるのは僕らだけではないのだと。でもなぜだろうな、人の子たちがいなくなり活気が失せたこの場所を歩いていると、茨の棘が肌をするような不快感がある。
僕が気に入っていた廃墟の姿へ戻ったはずなのに。マレウス、マレウスよ、上を見てみるがよい。天井にすごい大穴が開いているな。違う、その先じゃ。天空を見上げてみよう。この上なく美しく星が並んでおるじゃろ。ああして星が一直線に並ぶのは古来より吉兆とされ、今日は18年ぶりに、よ、100年だったかな。やっぱ300年ぶりじゃったかも。ともかく久しぶりのことじゃ。つまり人の子らは何度も見られるものではないということだな。うむ。じゃが、お主は長い生の中で何度もこれと同じ星の並びを見ることになる。次に星々が整列するまでにはきっと世界は大きく変化を遂げているはずじゃ。お主はそれを受け入れていかねばならぬ。わかるか？わかっているさ。だからこそこの学園に入学した。よいか、マレウス。今日この場所で感じた痛みを決して忘れるな。その痛みはお主がこの先長い時を生きていく上でなくしてはならぬものじゃ。心に留めておこう。よい子じゃ。さあ、今は皆が無事に日常へ戻れるようあの星に祈ろう。そうだな、リリア。わしも幾度となくあの星に願いをかけてきたが、これが最後かもしれん。え？はい、こちらイデアシュラウド。所長代理、ケースナンバー LOD627 へ適用されるレテの川についてのご報告です。現在 100% チャージ完了。情報対策班の各種セットアップも完了。カローンヘキサ班が賢者の島海域へ到着しました。ふたふた丸々、予定時刻ぴったり。さすがですわ。では予定通り洪水は0時に。なんだ、急に天気が落ちた。管制室応答せよ。管制室。ダメだ、繋がらない。有線の内線、こっちもダメか。ドアも開かない。非常用電源に切り替わってないのか。とにかく状況を確認しないと。非常用ドアコックはあった、これだ。おんま、非常時に使用が想定されてるなら挙動は軽くすべき。改善を要求する。やっと出られた。フォルト、スティークス本部の非常用電源の確認を。フォルト、ダメだ、応答がない。艦内の集音マイクも全部ダメになってるのか。一体何が。ブロッド警報、ブロッド警報。艦内にてブロッド濃度の上昇を確認。署員は直ちに緊急配置についてください。警報が鳴ったってことは非常用電源は復旧したな。ブロッド濃度が上昇。タルタラスかメイフで何かトラブルがあったのか。ケルベロス、島内全域のセキュリティレベルを最高に設定。カローン用パワードアーマーをオートパイロットモードで緊急配備。全チャリオットを格納庫から発着ポートへ移動。ケルベロス、ケルベロス、応答せよ。電源が復旧したはずなのにケルベロスシステムが僕の声に応答しない。ボルト、応答して。ボルト、くそ、どうなってんだ。ケルベロスシステム完全に沈黙。外部からのコマンドを受け付けません。タルタルス、凍結維持レベルが低下。第1、第2、第3タワー内、第1層にてケージ内の誘拐開始を確認。各被検体の意識レベル上昇中です。外部への緊急要請、所長への緊急コール、共に応答がありません。
賢者の島へ向かったカラオンヘクサハンとも連絡が途絶えました。外部との通信が全て遮断されています。インビジブルシールド、緊急解除コード、否認。これは一体何が起こってんだ。首相代理、ケルベロスシステムが全ての機能を停止しています。ありえない。ケルベロスシステムの設定を変更するにはシュラード家の人間の生体認証が必要だ。この島で今その権限を持ってるのは僕だけのはず。なのにどうしてこんなことに。とにかく原因究明は後。まずはケルベロスを叩き起こさないと。生体認証で起動できないなら手動で再起動用のコードを打ち込んでいくしかない。リンさん、ボルト、よかった、やっと繋がった。ケルベロスシステムが止まってる。復旧に協力して。ごめんね兄さん、それはできない。え、僕たくさん考えたんだ。ゼロをゼロにしないためには何をすればいいのか。やれるだけのことをするってどういうことなのかって。オルト、何言ってんの。今それどころじゃないって。それでね、さっきやっと最適解を導き出すことができたんだ。シナリオを修正するのが難しいなら一度全部消して最初から書き始めればいい。プログラムだってそうでしょ。いろんなエンジニアを経由してバグが積み重なったプログラムを地道に修正するより一から書き直した方が早い。つまりこのバグだらけの世界を一度リセットして兄さんが申請すればいいんだ。何を言ってるんだ。やっぱりあの時 AI の演算装置内でバグが発生してたんだ。すぐにメンテしてれば。バグじゃないよ兄さん、これは僕の意志だ。違う、お前は、今のお前は僕の弟を模して作られた自立型 AI 搭載の魔導ヒューマノイド。お前が意志だと思ってるものは全部プログラムされているんだ。そうだね、僕は確かに作られた存在だ。でも知らないの？僕を作った兄さんは異端の天才と呼ばれた魔導工学の申し子だから、僕はロボットの枠をプログラムを超える。スフィンクスのメインサーバーが何者かにハッキングを受けています。逆探知成功。ヒューマノイド、オルトの AI プログラム。新作領域が拡張してきます。防壁アイギス機能しません。スティックス全システムのコントロールがオルトの AI 制御下に切り替わっていきます。嘘だろ、オルトにそんな権限は持たせてない。僕が止める。オルト、緊急停止コードを否認。なおも侵食を続けています。ラケッシュ、クロード、アトロポス、全サーバーに侵食を確認。あらゆるシステムのアクセスコードが全て書き換えられていく。手動じゃオルトがプログラムを書き換えるスピードに追いつけない。最終手段だ、緊急用を含めて全電源を手動で落として。ダメです、電源落ちません。嘘だろ、このままじゃ嘆きの島が全部乗っ取られる。どう、驚いた？リアルタイムストラテジーは僕の勝ちだね。やめるんだオルト、世界を申請するなんて不可能だ。不可能じゃない、ビルシェンハイトさんが言ってたでしょ。 0.001% でも可能性があるならそれは可能ってことなんだ。新しい世界ではバントムと既存の生物が共存することになる。メーブとタルタロスを解放するんだ。そうなれば世界はプロットで満たされて、プロットを焼却できる呪いを持つ僕たちが新しい世界のボスになれる。そうしたら普通の人みたいに気軽に友達を家に呼べちゃう。一緒にゲームをしたり映画を見たり、友達が帰るとき記憶をリセットする必要もない。また遊びに来てねって言えるよ。漫画の続きも崖物ライブもゲームも
兄さんが望めば何だって叶う。新しい世界では兄ちゃんは全宇宙の支配者でスーパーヒーローなんだ。兄ちゃんだってそんなありえない。だって俺とはあの日、待て、ケルベロスシステムをシャットダウンできるのはシュラーだけの遺伝子を持つ者だけ。まさか本当に、本当にお前なのか、ホルト。そう、僕だよ兄ちゃん。僕があの番犬を眠らせたのさ。首長代理、どこへ行かれるのです。首長代理、イデア様。乗って、兄ちゃん。冥府の門が開いてる。オルト、そこにいるの？うん、ここだよ兄ちゃん。あの日からずっと、また会える日を夢見てた。今度こそ一緒に遠くへ行こう。でもごめん、外に出るには少し時間がかかりそう。僕昔に比べてすごく大きくなったから。兄ちゃんに任せとけ。電気が消えた。こんな最新の施設で停電なんてすることあるの？何事？魔法封じのチョーカーが外れた。魔法が使える。今度は警報。外では一体何が起こっているの？内線でスタッフに連絡を。ダメだわ、電源が切れてる。ドアは施錠されてるし。そうだ、この化粧水に何も失わず何も恐れない、輝く王冠は私のためにある。フェアレストワンオブオール。この化粧水に触れた者はたちまち姿をなくし崩れ落ちるであろう。この化粧水をドアロックにかければ、ロック部分が溶けた。少量ならいけるわね。廊下の突き当たり、一番奥の部屋のドアが破壊されてる。あの部屋、一体どんな被験体が収容されていたの？それにしてもおかしいわね。自分で言うのもなんだけど、被験体が脱走したってのに警報も鳴らないし、スタッフも駆けつけてこない。とにかく
他のメンバーを部屋から出さなきゃ。隣の部屋は確かジャミルがいたはず。ジャミル、無事？ビル先輩、これは一体何が起こってるんですか？さっきの警報と振動は。話は後よ。とにかく他のメンバーも脱出させましょう。これで全員ね。この一番奥の部屋、誰が入ってたんだ？どことなく嗅いだことのある魔力の匂いがするような。わからない。私が外に出た時すでにドアが破壊されていて、部屋の主の姿は見えなかった。防魔素材が使われたドアを吹き飛ばすとはかなりの魔法の使い手でしょうね。他の被験体が俺たちのように理性がある状態とは限らない。警戒しよう。脱走した被験体の行方も気になるけれど、それより。ええ、さっきから辺りに漂っているこの正気。間違いねえ、高濃度のブロッドだ。まさか1万体以上のファントムが収容されているというタルタロスで問題か？可能性はありますね。あまり吸い込みすぎると良くない。チョーカーが外れて魔法が使えるようになってるし、魔法防御力が高い両服に着替えましょう。スティークスに押収されたマジカルペンも召喚できました。こんなにあっさり取り戻せるなんて。何かが起こっているのは間違いないですね。半径10メートル範囲内にて魔力反応を感知、ターミネーションモード起動。何？対象を確認、直ちに排除します。なんとか倒せましたね。見ろ、このカローンの鎧、中に人間が入っていないぞ。こいつら学園で俺たちを襲った時と違って明確にただ傷つけるために攻撃をしてきた。どうも嫌な予感がしやがるな。悠長に立ち話をしている場合じゃなさそうね。これ以上事態が悪化する前にボスがいるであろう管制室を目指しましょう。あ、ちょっと待って、忘れ物しちゃった。ああ、スペシャル美容液、これだけは持っていかないと。この状況でも肌荒れの心配か？スーパーモデル様は大変だな。何とでも言いなさい。これは私のお守りコスメなの。どうしたんだろう、急に電気が消えちゃった。本部へ連絡できると言われたデバイスも反応しないね。ドアのロックも開かないようだ。じゃあ僕たちこの部屋に閉じ込められちゃったってこと？しっ、ドアの外が少し騒がしい。ドアの外に聞き耳を立ててみたところ、どうやらこの島の人間にとってもこの停電は想定外の出来事らしい。ここにいるスタッフたちも皆本部へ向かうようだ。僕たちはどうしますか？オルト君が来てくれるまでここにいた方がいいかな、うん、少し待っていてくれるかい？ほら、私から逃げ切ってみせて。 I see you。 ビルたちが個室から出て本部の中を移動し始めている。ビルさんたちには会えなかったし、ユニーク魔法はかけられてないはずじゃ。実はね、ビルに差し入れしたスキンケア用品の一つに私の魔法をかけておいたのさ。え？人間だけでなく道具さも目印つけられるってことな。私が狙う獲物は人間に限らないからね。受け渡し前に魔法効果をスキャンされてしまう可能性も高かったが、どうやら免れたらしい。 ICU のマーカーは
毒性も攻撃性も帯びていない。一見何の効力も意味も持たない魔法に見えるはずさ。コスメにおまじない程度の魔法が込められているのはよくあることだからね。魔法師のコスメプランナーがプロデュースした魔法が込められたネイルポリッシュ専門店もある。イデア君とオルト君は私のおまじないをそれらと同類とみなし見逃してくれたんだろう。すごい。けどやっぱおっかねえ魔法だな。ルークさんに目印をつけられた人、自分ではほとんど気づけないんじゃないかな。最新の技術を備えた嘆きの島での予期せぬ停電、全ての検査を終了し学園に戻るのを待つばかりだったはずのビルの移動、もしかすると本部内で何かトラブルがあったのかもしれない。オルト君がこの施設はステュークス署員の研修施設だと言っていた。ということは、ルークさん、なんでドアの周りをあちこち調べてるんですか？あったぞ、非常用のドアコックだ。これを引けばと。すごい、ドアが開いた。研修施設は行動を制限すべき被験体を収容する施設ではないはずだろ。つまり万が一の時は内側から開けられるんじゃないかと踏んだんだが、どうやら当たったようだね。とにかく私たちも本部へ向かってみよう。何もないならそれに越したことはないが、どうも胸騒ぎがする。エペル君、監督生君、私の後ろをはぐれずついておいて。はい。歌って地獄で見ればますますでっただ食べ物だな。誰かに見咎められることもなく拍子抜けするほどすんなりたどり着けてしまったが、建物の中に入るにはどうしたらいいだろう。誰か助けてくれ。島の人が黒い鎧に襲われてる。仲間同士じゃねえのか。わからない、とにかく助けよう。出力を最大に設定、ターミネーションモード起動。対象を排除、対象を排除、対象を排除。どういうことだ。昨日戦ったカローンたちとは明らかに様子が違う。エベル君、監督生君、一度退却だ。ムシュ、立てますか。ああ、私が退路を開く。エペル君は援護。監督生君、ムシューに肩を貸して差し上げて。うわ、敵がさらに6、7、どんどん増え続けてる。排除、排除、排除、排除。あいつら俺たちをビームで消し飛ばすつもりか。おそらく私の魔法障壁では耐えられない。みんな走れ、カモシカよりも早く。腰が抜けて動けない。監督生とおじさんが逃げ遅れた。耐えきれるかわからないが、私の全力の魔法障壁であの二人を。魔導ビーム再装填完了、ターゲットロックオン。あれ、また見てるだけしかできねえのか。発射まで3、2、1。役立たず。ここまで何しに来た。何もできずに見てるだけなんてもう嫌だ。エペル君の魔力が急速に高まっていく。これは発射させるか。
監督生、監督生。よかった、目を覚ましたね。見てごらん。監督生君、驚いた顔をしているね。あれはね、エペル君がやったのさ。みんながやられちゃうと思ったら無我夢中で。発射させるか。これは監督生君とムッシュがガラスに覆われている。いや違う、これは強力な魔法障壁を用いた結界か。二人ともビームの衝撃などまるで届いていないかのように深い眠りについている。エペル君、君がやったんだね、メアペイユ。俺か。そうとも、私にこんなことはできない。エペル君、この結界にカローンたちを全て閉じ込められればこの場を切り抜けられるかもしれない。やれるかい。わからない。でも絶対やってみせます。今こそ君の奮励の精神を見せる時だ。はい。魔導ビーム再装填開始。 80%90%。 大丈夫、落ち着いて呼吸を整えて集中するんだ。君の内なる声に耳を澄ませてごらん。頭に浮かんだ呪文を唇にそっと乗せてみる。さあ目を閉じて、息を止めて、スリープキス。さあ、俺のユニーク魔法だ。ブラボー、愛しの姫リンゴ、感謝と称賛の抱擁を。ルークさん、苦しいレス。おっと、すまない、感情が高ぶってつい力が入りすぎてしまった。ありがとうございます。まだこの魔法をしっかり掴みきれてないけど、魔法で作った結界の中に相手を閉じ込めると一時的に相手の活動を止めることができるみたい。オンボロ寮でエース君やデュース君が襲われるところを見てたせいかな。とっさにみんなを守らなきゃって思って。使い方によって味方を守る盾にも敵を封じる檻にもなる。この魔法障壁の堅牢さはエペル君の意志の強さそのものだね。宝石よりも固く美しい。何人たりとも君の決意を傷つけられやしない。本当に美しい魔法だ。君のユニーク魔法の発言に立ち会えたことを光栄に思うよ。ビルが知ったらどれほど喜ぶか目に浮かぶようだ。でもまだ座標を定めるのが難しくて、カローンを全員捕まえるのにかなり手こずっちゃった。覚えたてで使いこなせる人なんかいやしない。大丈夫、すぐに上達するさ。おや、ムシューも目を覚ましたようだね。気分はいかがかな。君たちが助けてくれたのか、本当にありがとう。このカローンたちはオートパイロットモードだったようだ。オートって中に人が入ってないってことかな。ああ、
無人状態のパワードアーマーが人間を攻撃するなんて通常はありえない。おそらく島内の警備を管理しているケルベロスシステムに何かトラブルがあったんだろう。もしかすると本部内はここよりも危険な状態になっているかもしれない。なんと、君たちも今すぐ来た道を戻り、外周部にある緊急脱出用ターミナルから島外へ脱出するんだ。この様子ではターミナルが動いているかどうかもわからないが、それでも外周地区の方がここよりはずっと安全なはずだよ。ご忠告ありがとう、ムシュ。しかしその話を伺い、私たちは一刻も早くこの建物の中へ向かわねばならなくなった。